驚愕す、オーロラの謎の囁き声、その音の正体は身近な現象だった？ビットオーロラって光だけじゃなく、音も出すって本当？うん、そうだよ、ピク。囁き声みたいな音が観測されることがあるんだ。空中で鳴るの？すごい。いや、音源は空じゃなく、地表近くで発生するんだよ。なんで地表近くで音が？太陽風が地上とぶつかり、大気中で電磁波を発生させるんだ。電磁波が音に？その電磁波が地表近くの空気に届き、粒子を振動させるんだ。これが音の正体だよ。なるほど、空の光が地上の空気を震わせてたんだ。ロマンチック。まさに宇宙と地球の素敵なコラボレーションだね。へえ、面白い。チャンネル登録と高評価よろしくね。次回も驚きの情報をお届けするからね。